どうも、こんにちは、内藤です。ということで、こちら、じゃじゃん。2月に、読んだ本をね、ちょっとざっと紹介して、そしてベスト3をね、良かったものを発表させていただきたいと思います。まず、森美さんの小説、夜行。これは森美さんの夜は短し歩きは乙女を僕が昔読んでて、で、これを手に取ったんですけど、全然雰囲気が違って、全く違う作者かと思いましたね。続いて、大学新入生に勧める101冊の本。どんな本を読めばいいのかっていうのね、本で本を知るみたいな。そして、靴下バカ一代。これは旅創業者の方の本です。続いて、ペンブックス。ペンブックス、映像デザイン学。確かに読んだな、この本も。続いて、最速でおしゃれに見せる方法。MB さんと読めばいいのかと思います。出ました。隅の夜さん。また同じ夢を見ていた。続いて、諦めなかった人々。これはね、1、2時間ですぐ読むんですね。続いて、人生を変えるドラッカー。そして、いつものパンがあなたを殺す。すごい衝撃的なタイトルですけどね。これ難しかったです。専門書みたいな詳しさで書かれてね、ちょっと理解できないところあった。靴を読む。ドクターマーチャンの監督ですね。又吉さんの火花。そして、これが一番難しかった。僕らの頭脳の鍛え方。っていうか難しかったっていうか、一文字も理解できなかった、僕は。で、自分の教養のなさをね、まざまざと痛感しました、ね。だから1年後はね、ああ、こういうことねって、わかるぐらいの教養がね、ついてるのかな。そして、同じね、佐藤勝さんの本で、僕ならこう読む。これはすごく読みやすかったですね。さあ、ということで、こんな感じかな。ですね。この中からベスト3を発表したいと思います。今回、難しいな。ベスト3、難しいな。何が良かったの？まず、これでいきます。まず第3位。ダラダダッと、人生を変えるドラッカー。僕、今、これを読んで、すごくドラッカーに興味が出て、今、これ、大ベストセラーになったやつね。もし、高校野球の女子マネージャーがドラッカーのマネージャーに出たら、次にこっちを読んでますね、今。これが、ブックオフで200円だったんで。ドラッカーって僕のイメージだと、やっぱり会社の経営とか、そういうマネージメントにすごく優れたものっていうイメージがあったんですよ。でもこれを読むと、自分自身を自己管理する、自分の能力を成長させていく、そういう意味でマネージメントっていうのは使えて、そのためにも学ぶべきものだっていうところが書かれてて、どんな人にでもマネージメントは役に立つんだ。これ小説の中に出てくる人たちもドラッカーを読んで自分の生活に生かしていくっていうストーリーになってすごく分かりやすいんですよ。もちろんこれだけでドラッカーのその全部のものを理解するってのは無理ですけど、ドラッカーに対して興味が持てたっていう点で。さあ、そして第2位はこちら、じゃじゃん。また同じ夢を見ていた隅の夜さんの作品ですね。先月の、君の膵臓を食べたいとね、また同じ作者の隅の夜さんですけど、これもすごく良かったです。今回は恋愛ものっていうよりも、この主人公の女の子の生き方と言っても過言じゃないかな。生き方、人生を描いたものだと思うんですけど、すごく良かったです。この女の子に誰もが共感する、ああ分かる、あそこ疲れると痛いってね、ところがね、多分投影できると思うんですよね、この女の子の。この女の子は自分をちょっと特別だと思ってる子なんですよね。人間って誰しもそうじゃないですか、ね。自分はちょっと特別で、だから誰にも理解されないんだ。だからみんな理解してくれないんだって思っちゃう部分ってあると思うんですね。で、この女の子もそういう節があったんですけど、いろんな人との関わりの中で、その人との関わりに真正面から向き合っていく。いうふうになんか変わってくるみたいな。すごく考えさせられる。自分の姿と重なる部分が誰しもあると思うんで、考えさせられる小説かと思います。面白かったです、すごく。そして第1位はこれかな。第1位はこれ、じゃじゃん。 MB さんの MB さんでいいのかな、 MB さんの最速でおしゃれに見せる方法。これがね、すごいんですよ。なんか大体おしゃれの本とかって、なんか、読んでもあんまり残らないっていう本もあるかと思うんですけど、これはものすごく理論がしっかりしてるんですよね。おしゃれっていうと、大体イメージとか雰囲気とかで、あ、なんかあの人おしゃれだなってみんな思っちゃうと思うんですけど、そこには確固とした理由があって、どうしてそう見えるのかっていうのが、ちゃんとした理論があるんだと、組み立て方があるんだと、そういうのすごくね、分かりやすく書いてくれてるんですよ。そういうおしゃれの本ってなかなかないと思うんですよね。
こういう服にはこういう服を合わせた方がこういう理由でよく見えますよと、そこまで的確に言ってくれるとすごく腑に落ちるんですよね。あ、おしゃれって雰囲気とかイメージとかじゃなくて作り出すものなんだっていうね。これはね、僕みたいにおしゃれの要素がない人はね、こういうのを読んでね勉強するとすごく、うん、参考になると思います。ということでトップ3はこれかなかと思いますですね。またぜひ皆さんもおすすめの本あったら教えてください。そして3月の本も今ね同時進行で僕結構読んでるんで、ね、また紹介していきたいと思います。ということでみんな卒業したのかな、新しい4月もね近づいてきたんですね。一緒に頑張っていきましょう。ということでぜひチャンネル登録そしてグッドボタン、あとはなんだ特にないかそれではまたね、バイバイ。